はい、皆さんおはようございます。 KYC ひでこと池端秀幸です。今日はですね、メイクアップで笑顔を増やそうのグループ、なんと100回目の記念日でございます。今日はですね、スペシャルバージョンということで、通常は30分ぐらいでございますけれども、まあ60分ぐらいは行きたいなと思います。簡単にちょっと自己紹介してもらおうかな。はい、福岡市博多区に住んでおります篠田紀子と申します。ヒデさんとはまだですね、7月ぐらいに出会ったばっかりで、本講座の方を受講させていただいております。で、お仕事は、まあ、メイクの仕事を実はしてるんですけれども、通常のですね、ちょっと技術的なメイクというよりもですね、ヒデさんの講座というのが、こう内面的な、こう、自分軸に戻るという、まあ、言葉にするとですね、戻らざるを得なくなるようなメイクというか、そういうなんか言葉に表すと、そういう実感なんですけれども、本など読ませていただいて、あ、ちょっとぜひ受けてみたいなと。技術だけではなくて、心理的な部分とか、こう女性の気持ち、いろんな方の気持ちもこうもっと理解したいなと思って、今頑張っております。で、利根川しおりさんも今回初めてお会いさせていただいて、大先輩ですので一緒にお願いしたいなと思っているところです。よろしくお願いします。はい、ありがとうございますね。のりこさんはね、福岡県の方でもともとメイクアップアーティスト、プロのメイクアップアーティストとしてこう活躍されてて、それでなおかつまだね、自分のスキルをアップするということでね、コミュニケーションスキルっていうの結構ね、僕は独自にやってますから、まあそういうので今勉強していただいてると。半年コースでね、ようやく、はい、次中級へ行くっていうところですね。また詳しく後でね、はい、教えてください。はい、はいはい、じゃあ、今度しおりさんの方よろしくお願いします。しおりさんはですね、はい、まあ自己紹介言ってくれると思うんですけど、本業が看護師さんでいらっしゃる。看護師さんが認定講師、メイクアップアーティストの認定講師を受けたというね、ちょっとそこら辺もね、初のあれでしたから、ちょっとその経験もお伝えしてください。お願いします。はい、岡山県倉敷市に住んでます利根川しおりと申します。よろしくお願いします。お願いします。はい、お願いします。本業は先ほど秀先生が言われたみたいに看護師をしております。それで、秀先生との出会いは、昨年の7月本屋さんで、まあ、秀先生の本をたまたま手に取って読んだところから始まりました。で、何度もそういうことをお伝えしてるんですけど、本屋で本を見たにもかかわらず、秀先生の本を買うことなく帰り、そして、何かやっぱり気になるなっていうことで、先生のホームページに入ったり、ガメルマガを通して、そして、やっぱり本講座受けてみようっていう経過をたどって、で、本講座を受けているうちに、認定講師も取ってみようかなっていうふうに流れになって、そして認定講師を、今年取りました。それで、プロフィール写真をということになったときに、じゃあ、岡山まで行きますっていうことになって、プロフィール写真を、はい、和歌山まで行って先生に撮っていただきました。で、その後、まあ、実際に、認定講師としての仕事っていうのはまだ、していないんですけれども、先生が、まあ、いろいろこう発信していくっていうこともやってみたらどうかっていうことで、SNS にもこうチャレンジしてやっていくようになりました。そして今、Facebook、インスタ、アメブロ、まあ、そういうことをこうやっています。で、まあ、それは、自分一人ではなかなかできなくて、まあ、パソコンの操作だとか、まあ、ブログの、指導とか、そういうのは、私二人息子がいるんですけれども、その息子たちが、こう、どうしようもない私を見かねて、もうお母さん、ちょっと、こうした方がいいよとか、これじゃダメとか、もっとこうしてみたらとかって、そういうこう、知った激励受けながらやってるところです。で、まあ今は、看護師の仕事もやっているんですけれども、
認定講師としてコミュニケーションメイクっていうのをこう今は仕事の中で患者さんとの関わりだったりとか、それから自分の生活の中に落とし込んでいくっていうことで今やっています。これからどんどんもっといろんな方面で広めていけれたらなっていうふうに今考えています。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、見ていただいている方の今日は特典というのがあるんですね。で、メイクの力というね、化粧の力ということで、これ小冊子で20ページぐらいね、入れてます。で、これですね、今配信している時の、下にですね、ちょっと概要欄のところに今日は貼ってると思いますし、今ちょっとしおりさんの頭の上に美眉ダイエット動画という QR コードが出てると思います。これをね、スマホでちょっとこう撮っていただくと、ページ飛びます。そのページ飛んだら、なんと僕が13キロダイエットしたそのやり方というのをですね、実はウェビナーで50分ほど喋った内容があるんですね。実際セミナーやったんです。その動画をですね、限定動画をですね、プレゼント見ていただけるというね、その動画のこの QR コードと、そのダブル特典としてこの小冊子20ページのこの PDF をですね、こちらのページからダウンロードしていただけるようになってます。ちょっと、メルマガ的なね、ちょっとこうページになってますんで、一旦ご自身のお名前と、メールアドレスだけを入れていただくとね、もうそれで届けますんで、ぜひぜひ、本当に、見てください。これ、読んでいただくとかなり、皆さん持ってますもんね。内容、結構、ね、そう。で、これをですね、この化粧の力というのが、実は、のりこさんとのご縁を引き込んだわけですよね。はいはい、これを、僕の知り合いがですね、宣伝をしてくれてた SNS で。で、この画面を見て何やろ、化粧の力って何やろということで、のりこさんは、この僕の半年コースの本講座ですね、に今、受けていただけると。だからすごくね、ご縁があるんですよね。この SNS もそうだし、ライブ配信もそうですけど、この力、化粧の力っていうのはね、非常に、いろんなところに拡散していくものだと思っています。これ、特に、今、ライブ配信でこうやって出ますとですね、自分のメイクとか気になるでしょ。特に何言われるかわからないとかね、僕がチェックしてるしね、またね。うん、どうでしょう、ちょっと朝から気合い入れてメイクしましたか。のりこさんどうですか。はい、いや、私はですね、実は気合いを入れないようにしましたっていうのも、うん、話せば長いんですが、いつもはですね、この画面上は分かりにくいかもしれないんですが、結構まぶたのところにたくさんいろんな色味を入れ、赤っぽい色味を入れたり、アイラインを入れたり、こう目の周りを囲むということをしてました。それはメイクの仕事をしているので、かっこよく見せたいとかですね、そういうところから毎日毎日そのメイクをしていたんですが、オンラインだと実はこの目で言うと黒っぽく見えますよとか、例えばですね、イメージが全く私が思ってる綺麗に見えていないことが分かったり、あと実際に私も今そのラインを入れていませんが、私の場合はですね、少しちょっと頑張りすぎてた部分がどうもあったようで、まだ初級講座の段階なんですけれども、ちょっと向いていきたいだという心境に変わりまして、実は初級講座の途中で長かった髪も切りまして、ちょっと軽くしたいと思ってですね、いろいろ、そうなんです、うん、なのでちょっとこれから自分がどうなっていくんだろうっていうのもわからない状態なんですが、メイクはなので抜いてます、うんうん、あまりこう濃ゆくして、特に目は、はい、ほとんどちょっと、薄くピンクは入れてるんですが、多分画面上わからないと思うんですけれども、なのでちょっと子どもの頃の顔というか、ちょっと幼い時の顔のイメージに戻ったかなっていう自分の心境はあるんですが、でもちょっとそれもですね、自分らしさが出てるという私の、気持ちがあって、ちょっとこう肩の荷が下りるというかですね、うんうんうん、そういう感じに今なってるんですね、はい、なので
変化の途中の感じなんですけれども、いやー、抜いいいとて思いまます。す。あ、いいと思います、いいと思はいい。ます。これがね、皆さんね、ちょっとの、まあ、流れがわからない人のため、ちょっと説明しますとですね、大体キャリアを積んできていらっしゃる美容師、美容家、それからメイクアップアーティストの方、ね、例えば20年、30年やってる方もいらっしゃいます。まあ、僕も25年ほどやってますよね。で、そういう方ほど気をつけないとダメなのが、自分のこうというべきがね、ものすごく固く、自分を鎧をこうかぶってしまうんですね。で、新しいその抜き感とか、今言われたようなご自身の子供の頃のメイクをするっていうことなんかできなくなるんですね。で、それが、抜きを入れていくことによって、まあ、冒頭で初級の1回目で僕印象分析した時に、このオンラインでする時はしっかりとメイクしなさいよ、しっかりと色出しなさいよとかっていろんなその情報があります。決してその TPO に応じて間違いではないんですが、その人なりの仕事のやっている方向のイメージとか、職業のイメージがもちろんあるし、本人のノータイプ、これがまあ僕らいつもやってるね、ここにも書いてますけど、ノータイプっていうのが非常にですね、その人らしさを、その人の魅力をね、引き出すかどうかっていうのが決まってくるんですね。で、それをまず、まあ勉強していただいて、多分見返していただいて分かると思います。いろんな動画がいろんなところに出てると思います。のりこさんもね、昔の写真も出てると思います。これ見返していただいたら、あ、なんか本当に髪の毛ふわっとこうショートにされて、目元もアイライン引いてないけど、しっかりとやっぱり、ご自身の、らしさの目元をされてるしね。まあ、そういったことで一度、皆さんね、チェックしてみてください。はい、篠田のりこさんね、福岡でメイクアップの仕事をされてますからね、もうプロの、シロさんが言うんだから間違いない そういうふうに感じたわけですからね。はい。で、今度はですね、しおりさんの方は本講座をもう受けていただいて、終了してですね、もう1年以上になるかな、それから認定講師って、岡山でやっていただくということで、初のね、岡山県の認定講師。僕はもう都道府県に1人しか作らないという、今最大でも50人に、全国で50人にしかしないっていうね、ちょっと決めてやってまして、で、深いコミュニケーションを取りたいということで今進めてます。そんなしおりさんがですね、本講座受けて、それから本業が看護師さん、看護師さんをしながらこの受けた講座メイクのことがですね、非常に役立ってるということで、この間ちょっと伺いましたね。そこら辺ね、まあ、患者さんの見る見方もそうだけど、次男さんか長男さんやったかな、どっちか忘れましたけど、息子さんがですね、今ね 恋をしてる、その恋活にこのメイクの考え方が実は生かされてるね。そんな話をちょっと先にやっていただけてもいいでしょうかね。しげさん、よろしくお願いします。私が先生の講座を受けてるときに、その横で、まあ、長男がずっとパソコンのサポートをして、くれるために、そばにいたんですけれども、まあ、ちょうど、まあ、一緒に講座を受けるっていう感じで、まあ、先生の話を、まあ、長男が聞いてました。それで、まあ、彼は別にそのコミュニケーションメイクを、まあ、しようとかそういうつもりは全然、まあ、その時はないわけで、ただその聞いてて、まあ、そうなんだみたいな感じで、まあ、聞いてたんだと思います。まあ、ですが、まあ、今年に入って、まあ、ちょっと、出会いがいろいろあって、で、どんな話をしようかなとか、どういうふうな服着ていこうかなとかっていうようなこと、まあ、彼が話してて、そうすると、あ、じゃあ、その彼女って、まあ、どんな口癖とかって言ったら、まあ、こんなこと言うとか、どんなメイクしてるとかって、こんなメイク、あ、それだったら、低タイプだなとか、メイタイプだなとかっていうようなことを、まあ、彼に言うと、それってお母さんがやってるそのコミュニケーションメイクの話とかってことになって、あ、そうそうとかって、それって講座の中で言ってた、これかなとかって、そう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 とかってことで、そしたら、あ、じゃあちょっと今度会った時に、お店に入った時に、どんな服を勧められたらどういうふうな反応するとか、ちょっとそういうこと聞いてみるっていうことを彼が言って、で、聞いてみて。で、そしたら、彼の中で、まあ、彼はまあ、大学の中でも理系なんですけれども、まあ、そういうリサーチして、分析していくってことが、まあ、彼は得意なので、そうすると、その彼が得た情報の中から、
話し方はこうだった、メイクはこうだった、こんな口癖がある、こういうふうに言われると好きだった、そしたらこれは、T タイプかな、で、じゃあ、俺、理系で、分析力を、ある感じに、ミニタイプな感じにしてみるって。低タイプの彼女なので、耳タイプが、異性的には好きなんですね。だからそういう感じでやってみるとかっていうふうに、彼やりまして、そしたら、すごい、この彼女が、すごく、長男を、気に入って、今、お、いい感そじになっれでてきた婚んです活か。が進んでお、る感じですいいんじね。ゃないですパターか。ンいいみでたすいね。な。すごい。だから、すごく、なんて言うんですかね。彼は、今、コミュニケーションメイクを、使って、彼自身がメイクをするわけではないんですけれども、そういうことを使って、恋活を進めてる感じなので、最初私が、このコミュニケーションメイクをしたときには、もう女性が、主に使うものなのかなっていう感じだったんですけれども、一年経ってみると、女性だけではなくて、男性の方にも、使ってもらえるし、むしろ、恋活で悩んでる男性の方にこそ、女性っていうのが、どういう、ことを考えてて、どういうものだったら、男性を受け入れるのかとか、そういうことにも使っていけるのかなっていうことを最近思うようになりましたね。いいですすごごいいでですすね。ね。そうなんです。のりこさんね、これね、中級あたりから分かってくるんですよ。今、初級の、僕の初級っていうのは、メイクアップのテクニックとか、メイクアップを初めて、やっぱり学ぶ人もいてますからね。だから、どういう印象があるかとか、いろいろ分かってくるんですが、実は、ノータイプによって、メイクの見方とか、感じ方とか、やり方がみんな違うんですよ。で、その傾向値を、ご自身が知らないんです。潜在意識の中で、それやってるに違うんですよ。のりさんもそうですね。僕にパッと言われて初めて、あ、本当だって気づいたわけです。でも本人は、これが当たり前のようにずっと歯磨きをするかのように毎日毎日同じようなメイクをしていって、それが心地いいから、そこから抜け出せないわけですよね。で、それをですね、3つのノータイプに応じたメイクをすると、組み合わせで6つができて、そこからもう無限大にいろいろ自分でどこら辺の方向に傾けていくメイクができるかっていうのが分かってくるんです。で、そこまでになると、今度人のメイクを分析できるようになるんですよ。アイラインの引き方、アイラインの色の入れ方とかね。で、今言われた、男性の方も、僕の講座を受けていただくとですね、本当に女性のメイクの傾向値をパッパッと読み解けるんですよ。こう話しながら。ね。そうすると、そのタイプが分かってきます。で、仮説を立てて、そのノータイプが、今、息子さんが言われたように、彼女が低タイプであれば、相関性ってあるんですよね。人間関係っていうのは、ある程度好き嫌いとかあると思うんですが、好き嫌いのそのイメージだけではなく、憧れる相関性ってあるんですよ。低タイプは耳タイプに、耳タイプは目タイプ、目タイプが低タイプに憧れる。こういう相関性があります、人間関係の中で。で、それを知っておくことによって、ちょっと苦手意識のある場合は、自分の脳の周波数をその苦手な方の周波数に合わせていって、うまく循環させていくっていう、これがコミュニケーションをうまく取る方法なんですよ。わかります？で、好かれるためにどうしたらいいかっていうと、じゃあその方が好くメイクの方法があるんです。好かれる、勝手に好かれていくメイクのやり方があるんです。そのやり方を学んでるわけですね。この中級から学ぶわけです。そうすると、相手に知らぬ間に、これノンバーバルコミュニケーションとかって言いますね。言葉ではないコミュニケーション。会話しなくても、なんかそのメイクを見た瞬間に好感度がアップして、すっと興味づけをしてもらえるんです。してくれるわけですよ。で、そういうノータイプのメイクを今お話をしてた時に、しおりさんがですね、その話をしてたんですよ、お母さんにね。で、それを息子さんが横でずっとお母さんの講座を聞いてたわけで、興味持ってくれてですね、それを今1年後にですね、実際その生活の中に落とし込んで、恋に芽生えていってるわけですよね。なかなかいいじゃないですか、これす大成ご功いしでて。す今度、そうね。で、これはね、本当に僕は大げさでも何でもないです。ご覧の皆さんね、見ていただいたら、
ちょっとコメントいただいてるな。ちょっと後で説明しますね。あ、湯川さん、見ていただいてますよ。はい。おはようございます。ということで、ノータイプでメイクの仕方が違うんですね。ということで。ね。湯川さんも、あれですよね。昨日僕ちょっとお付き合い、お話、つながらせていただいてるんですけどね。知り合いです。知り合いというか、先生ですよね。のりこさんのね。はい、私の今、経絡美容を学んでるんですが、体調が大改善されたという 喜びの中ですね、はい、今も実践してるんですけれども、その、経絡美容の先生です。はい、ありがとうございはます。い、はい。まゆさんでよかったね。まゆ先生と、のりこさんと2人で対談をライブするの、昨日ちょっと、見させていただきました。あ、はい、大そ体うなんなと、そう、当たり前じゃないですか。こんな時代はちゃんとチェックしてくる。これはね、すごく大事で、SNS の情報とか、こう YouTube の情報は、その方のノータイプを判断するのにももってこいなんですよ。これまた教えらまれすてけど、たんですまあ、か。しおりさんも分かってると思いますけどね。そうすると、文章の書き方とか、どんな言葉が多い習慣がある、癖があるかとか、そういうのを全部ですね、SNS から読み解けるんですよ。で、初めてお会いするときに、この方は多分メイタイプかなと思えば、メイタイプに疲れるメイクをしていったらいいわけです、女性の方は。これお仕事の時もそうです。でも普通の方は初対面に会った瞬間にですね、取り繕うわけですよ。どんな会話をしていったらいいかというこう、まあやるわけですよね。で、前準備でしといたら楽なんですよ。まあ、そういうコミュニケーション術を実は本講座でやってて、メイクが上手になるのは当たり前だけど、そのメイクに応じたノータイプの思考をどういうふうにして読み取るとか、どういう言葉がけをするか、コミュニケーションをどう取るかによって、その方のね、人間力、交渉力、セールス力、契約率、売り上げ上がるわけですよ。大体ね、セールスのね、すごい、トップセールスの人はみんなこれを自然にやってるんでしょうね。なんかこう、すごい長けてるって、五感っていうか、もう六感っていうか、もうそういうのをパッとこう読み取って、よく叩き売りの人、なんだ、叩く売りの ありますやん おじさんみたいなね、奥さん、奥さんみたいな、ああいうのもそうですよ。目の前に来たお客様にね、対応を変えていきながらですね、物を売っていくっていうね。そんな話もまた上級でやりますんで、ここなんかあっち行き、こっち行きになってすみませんね。はい。ちなみに私は先生的には何タイプです？それをここで言うんですか？ それを無料で言ってくれということですね。はい。まあね、アンケートがありますんで、実際本があるんでね、ちょっと決め手は1ミリ美眉メイクというね、これをですね、まず本で、見ていただくと20項目あります。ちょっと宣伝だけさせておいてください。せっかくだからね。これ、決め手は1ミリ美眉メイク。これ、小林照子先生が推薦をいただいて、帯を飾っていただいていますが、僕が書いた KYC での本です。で、この中に、これをですね、書店で、しおりさんは書店でこうやって、ね、運よく手に取っていただいて、その時買って、いつも突っ込む、それ買わんとそのまま帰ったんかみたいな感じですけど。 はい、いや、この本の中にあります。これね、82ページですね。82ページにあって、まず20項目の問いがあって、それに合わせていって、大体その何タイプが、3つの脳が、脳タイプのこの優先順位がありますね。だから低タイプって言われても、低タイプが全てじゃないんですよ。低タイプが強い傾向で、その次が明タイプで、その次が耳タイプが一番弱いなと。このグラフをですね、実は、取っていくわけです。そうすると、例えばちょっと出しますね。こういうふうにして、 はい、ありがとうです。もう早速本買いますって感じ。あ、1個本売れましたっていやらしいね。放送しながら本、別に本の販売してるわけじゃないですけど、まあ、でも本当にね、ありがたいことに Amazon でもね、いい評価いただいてますので、ぜひぜひ。で、こういうふうにしてタイプをまず知るとですね、あなたの脳タイプのバランスを知ると、自分の、思考癖とか癖がですね、客観視できるようになるんですよ。そうすると、その相手に対してコミュニケーションを取るときに、自分の癖が変に出ないように、もしくは合わすようにできるようになります。まあ、こういうのを、やっていただけたらと思います。
ちょっと、ゆかさんのメイクをと、服と、それから話し方を見ると、僕は目タイプちょっと近い量が入ってるかなというふうに見えました。それはですね、話し方とかいろいろとあってですね、動画を見てるとそんなイメージであったりとか、もしかしたら隠れ目タイプかもわかりません。これはちょっと本講座の中身なんで、そう簡単には言えないんですけど、すごいこう、人によってアンケートをやるときでも、こう見られたら嫌やから、ちょっと理想の自分に答えようみたいなのあるじゃないですか。本当は本音ではこれを丸したいんだけど、答案するときにね、こっちの方が多分これ正解っぽいアンケートちゃうみたいな感じで勝手に裏を読んです。裏読みしながら丸をする人もいてるんですよ。素直にアンケートせずにね。でそういう方は自分の憧れのタイプの行動を取ろうとして隠れって言うんですね。僕ら隠れ名タイプって言います。本来は篠田さんもそうなんですね。のりこさんもこの美容の仕事をしてるからこそ名タイプのような、ちょっと華やかさ表面的な部分は出してます。ところが本当は低タイプなんですよ。だからこれ隠れ低タイプなんですね。そうすると低タイプのメイクをした瞬間にちょっと涙もろくなったでしょ。昔の自分の少女の。そうなんです。このメイクをどんどん抜いて、眉毛もですね、ちょっと実はこうちょっと今見ていただくと結構まっすぐ目なんですが、これもちょっと先生から見ると、チェックあるかと思うんですけれども結構角度をつけて描いてました。そうですね、やっぱり、はい。でそこをですね、もう少しまっすぐまっすぐって、もう何回も何回もこのオンラインの講座でですね、もう本当に眉毛をほんとまっすぐにしてコンシーラーで消しながら、それを実際やってみるとですね、なんかちょっとなんて感情が緩んだというか、なんかこう涙が出そうになった、なんていうのかな、あれ、なんかもうそこまで頑張らんでいいよみたいな、片弁で言うとですね、そうですね、福岡弁でバンバン言うてください。その方がなんか面白い。はい、もう頑張らんでいいよみたいな。でその昔の自分の顔がこう思い浮かんでですね、そっちの方が楽と思ったんですね。そうですね、はいはいはい。なので逆にですね、でも今度じゃあメイクの仕事行くときどうしようってなるんですよでそういうこう心境の変化とメイクの毎日今日どうしようかなっていうところもですね、また今から講座で学んでいって、いろんな気づきがあると思うんですが、はい、眉毛はですね、私はその低タイプって一番こうちょっとリラックスした柔らかい感覚的なですねタイプに分かれるところがもともとたくさんあるのに、ちょっと頑張りすぎてたっていうことが分かってですね、今はなるべく抜くようにしています。それでもメイクの仕事できるかなと思うんですけれども、これができるんですよ。だから集客に皆さん困ってる人の話聞くと、ああでもないこうでもないっていう迷ってるんじゃなくて、いろんなこれいいあれいいこれいいあれいいっていっぱい情報が入るんで、自分がどれっていうの決められてないんですよ。これもあれも全部やるんですよね。だけど、はい、例えば集客の時にのりこさんがどんなお客様に来ていただきたい、例えば低タイプであれば低タイプのようなお客様、私と同じような雰囲気を持ったお客様に来ていただきたかったら、低タイプのメイクをしながらずっと行ったらいいんです。そうすると低タイプの人が集まってくるんです。それぐらいですね、ちょっと簡単に今分かりやすく言いましたけどね。ただよくあるでしょ、華やかにうわーってこう美容のコンテストを受けてるような人ばっかりが集まってるグループに、低タイプの人ってちょっと行きにくいんですよ。ちょっと、なんか敷居が違った、住んでる世界が違うみたいなイメージないですか、はい、でそれを無理してそこに行かなくてもいいんですね。ところがみんなそういうして、人に憧れるのがもう世の常ですから、人と比較してばっかりでね、しおりさん多分そこら辺はもう全部分かってるんで、今日のしおりさんはこれ名タイプのメイクをしてるわけですね。名タイプの 本業がすごく白の、ね、ユニフォームですよね、看護師さん、普段のこういう、日曜日オフの時はご自身のノータイプの華やかなメイクをどんどん思い切ってやってください。そうすると自分がテンション上がってくる。なるほどですね、そういうことか、はい、わかりますか。はい、はい、そういうのをですね、まずちょっと考えながらこれからメイクをするっていうのは大事かなと。なるほど大事ですね、ありがとうございます。いっぱいこのコメントいただいてね、はい、名タイプ一回ちょっと、本を見ていただいてですね、その本もそうですし、今日ですね特典、先ほどちょっと流れ一番最初にお話ししたんですけど、今日のこの視聴の特典、
今日のこの回というのは、実はメイクで笑顔を増やそうというですね、もう一回途中から見られる方のためにちょっとだけ説明しておきますと、毎週日曜日の朝9時半から、これは限定のグループでメイクアップで笑顔を増やそうというチャンネルがあるんですね。このチャンネルでずっと僕は毎週日曜日9時半からやってました。2年前からやってるんですね。で、そのメンバーにだけやってたんですが、今回はですね、100回記念ということで、8つのグループ、僕まあ8つのね、クローズしたグループをたくさん持ってたりとかですね、オープンしてるグループもあるんですが、そちらにですね、もう今回、せっかくなんで、ドンと8つのグループに同時配信をしてます。だから、見ていただける人、個人の僕とつながっている人も見れるし、いうことで、特典をまあご用意したんですが、その特典が何かというと、見ていただいた方に、この化粧の力というね、はい、これ概要欄のところにも多分貼ってると思うので、この QR コード、ちょっと、しおりさんのここですね、左上に、緑のね、QR コード貼ってますが、こちらを読み取っていただいても結構ですので、そして、メールはアドレスとお名前だけ入れていただくと、メルマガ方式に飛ぶようになります。そしてここで PDF、これ20ページあるんですよ。まあ、どんなものかというとですね、結構ちょっと中身ちょびっとだけ見せましょうかね。まずですね、このアンケートで一番、悩みのパーツっていうのがこの、これはもう眉なんですね。眉のメイク。で、その眉のメイクをどうしていけばいいかということを、こう、一般の方にも分かるように書いてまして、これ動画とかも、QR コード取っていただくと、動画で見ていけるようになってますんで、まあ、こういう、データをですね、ここで見て、これ一部ですけどね。そして先ほど言った、ノータイプのお話もします。ノータイプですね。で、バランスを取っていく。ご自身がどのノータイプかを知ることがすごく大事だし、相手のノータイプを読み解くというこのスキルも実は大事になってきます。まあ、そういったこともお話詳しく入ってます。ノータイプの前の練習シートなど入ってますということで、まあ、僕のですね、化粧の概念というのは、これちょっと細かい本講座の内容ですけど、化粧って言ってもですね、ものすごくこう細分化されていろいろと歴史もあったりですね、どこであなたが初めてメイクを学んだか、この、流れによって生い立ちで環境によってご自身のメイクの仕方っていうのがある程度決まってきてるんですね。それをまず冷静に分析するというのが大事ですよっていうようなことをここでね、お話をしたりしてます。で、先ほど篠さんもお話したように、低タイプの方であれば、まず低タイプのメイクができるようになる。そして、目タイプ、耳タイプの3つのメイクができるようになって、これ、白井さんね、メイク、プロのメイクアーティストですけど、面白いでしょ。すごく自分の顔を変えていくっていうのを、この間からやってますけど。はい、自分、ね、まあ、自分で変えていくっていうのを、まず、あまりやってなかったので、そうですね、まあ、新鮮でしたが、うん、はい、かなり変えるの難しかったです。そうですね。これ、はい、ね、一般の方がだからこれ今多分主張を聞いていただくと分かると思うんですけど、プロのメイクアーティストずっと経験積んでても、ご自身の顔をなかなかする機会ってないんですね。お客様にメイクを変身させたり、お客様の似合うメイクとかトレンドメイクでどんなっていうのを、まあ、お伝えしたりするのが、まあ、普通の、まあ、メイクアーティストの仕事みたいに思うんですが、ご自身がこういうノータイプを考えて、するこういうことって、まあ、ないわけですね。だから結構僕の、はい、本講座にはそういうキャリアのある美容家の方も入っていただいたりしてます。で、まず、まあ、一般の方に分かりやすくこのちょっと書いてるんですけど、ちょっとこれにしますね。まあ、ほとんどですね、この6つのメイクができるようになると、まあ、人生すごいいろんな TPO に応じたメイクがご自身で選択可能になります。普通の方はプロのメイクアーティスト頼みに、ちょっと今日は華やかなパーティーに出るのでパーティーメイクしてくださいみたいな感じでお金をね、払ってやってもらうことが、まあ、のりこさんそうですよね。こんなメイクしてくださいって、はい、こう頼まれるのがメイクアーティストなんです、はい、でそれをですね、一般の方がご自身でできるようなメイクをしたら、もう自信ができて、そこへ持って魅力、自分の魅力ってこんなんやとか、らしさがどんどん出てきたりとか、それと一つに、まあ言えばもう固執しなくていいんです。いろんな自分があっていいみたいな。のりこさんがさっき言った、うん、抜きの自分もあったらいいし、今日は頑張っていくっていう凛ね、耳タイプのメイク、うん。これもまたやっていきますけどね。まあそういうメイクをいろいろとね、学んでいけば、すごく応用編が効きますよっていう話になります。はい。しおりさんどう？今、メイタイプの話で出ましたけど。やはり最初は自分のその、似合うメイクは何かということを、探してましたけれども、講座を進めていくうちに、
そういう自分もあってもいい、こういう自分もあってもいいっていうふうに、思えるようになって、どんな自分でも、自分自身で変わることができるんだっていうことに、やっぱり気づかされたメイクの方法だったと思います。だから一つのことにこう、この講座をすることによってですね、一つのことにこだわってた自分っていうのにも気づかされたし、で、自分軸っていうのを先ほど、篠田さんおっしゃってましたけど、自分軸っていうのを持って、自分がなりたい自分に、いつでもなれるんだっていうふうに思えることによって、私自身もやっぱり肩に力が入ってたなってことに気づかされて、肩の力をこう、こういうふうにすれば抜けるんだっていうことが、できるようになってきたと思います。だから、すごく、こう、楽しめたりとか、今はこう、エネルギッシュに行く時だとか、そういうこう、シフトチェンジっていうのを自分の中でこう、できるようになってきたなっていうふうに思います。だから、それが逆にこう、楽にこう、いける自分につながってきたし、かも、頭の中で、こう、カチッとこう、スイッチを切り替えるっていうような、こう、作業っていうのが、自分の意思でできるっていうふうに、それをメイクを通してできるようになったっていうのが、やっぱりこのメイクのやり方のすごいところかなって思います、先生。ありがとうございます。素晴らしい、絵に描いたような宣伝をしてくれて、なんかやらせじゃ違うんかって思うかが今できるよね、皆さんね。違う、ほんまにね、しょうゆさんもね、本業看護師さんでね、毎週日曜日の朝9時半にね、ほとんど皆勤賞のようにね、このメイクアップで笑顔を増やそうの僕のライブ配信を見てくれてたんですよ。これ朝9時半から30分なんですね。うちサロン10時からなんで、その30分ずっとやってるわけですよ。で、それを見るのが自分のオフを、普通だったらゆっくり寝たいとかあるじゃないですか。そのオフを楽しむための積極的にメイクをして、このライブ配信を見るのが楽しいってね、塩さん言ってくれてましたよね。そうです。素晴らしいですね。はい。僕が言うよりか、塩さん自分で言って、感想。やっぱりですね、仕事柄、毎日、緊張、それから、今ですと、コロナのこともありますし、毎日毎日が緊張の毎日で、そしてやっぱりお休みの日だと、ゆっくり寝ればいいやっていうのが今までの考え方だったんですけど、何かその、こう、頭の中で切り替えるとはいえ、実際にその、なかなかそれは難しくて、最初、先生がライブ配信をされてるっていうのをこう聞いて、見てみようかなって思って軽く見てる感じだったんですけれども、ライブ配信をこう見たり、その中で、あ、そうなんだと思うことっていうのが、心地よい自分っていうのがこうふとこう気がつく瞬間があって、あ、こういうふうにこう全然本業とは違うことをすることが、私の中では、こう、スイッチの切り替えになってるんだってことに気がついて、そしたら、毎週毎週のその配信が、自分にとってはすごく必要なものになってて、オアシスなんですね、先生。まあです私ね、的はい。には。だから、そういう自分の本業とは違うことを、することっていうのが、スイッチを切り替えるってことになってるし、自分の中で、これが必要なんだっていうことが、頭の中でわかるだけではなく、こう、やっぱり、毎週毎週やっていくことで、こう、細胞が、こう、喜んでるというか、違ってるっていうのがわかるので、だから、今は、とても大事な存在だし、続けてくださいね。はい、ありがとうございます。 いやー、本当にね、そうなんですよ。だからもうやっぱりね、朝忙しい方は9時半から日曜日結構ね、見逃したということもいら
ちゃうんですね、実際。でも1人2人しか見ていただけないこともあります。でもしおりさんはいつも見てくれてるから、1人のためでもしないとダメっていうことになるわけですよ、僕からするとね。でもそうすることによってやっぱり、なんていうかな、限定のグループでやってるから本音が出るんですよ、僕自身。これ公にするとね、あんまり言いにくいこともあるんですよ、結構ストレートに言うからね。だからまあそういうのもあって、その限定のグループでやってたものが今回はなんと100回になってるわけですね。だからまあね、サロンで営業しながらですから、まあ、あの早朝からイベント入ったりするときはちょっと休んだりしますけど、まあ、基本的にはこんな形でやってきまして、まあ、今回、スペシャルバージョンということで今8つのグループに、ね、流させていただきました。まあ、今回何のこの放送があって、ちょっと戸惑ってる方もいらっしゃるか分かりませんが、まあ、100回記念ということでそこは多めに見てください。はい、そんなことでですね、まあ、多分そのメイクアップの奥深さっていうのはね、ちょっとは伝わったんじゃないでしょうかということで、しおりさんの、QR コード横をちょっと変えまして、まず眉にね、眉がすごく悩む方が非常に多いということが分かっているので、これは無料ですから、美眉メイクの、無料のメルマガ講座になります。この中にもちょっと書いてますけど、これもね、QR コード取っておいてもらうとですね、8つの8回ですね。で、動画も12本の動画を、実際こういう眉を描くんですよみたいなことをやってますんで、このメルマガもね登録しておいていただけたらと思います。はい、100回ありがとうございます。100回おめでとうございますね。はい、いやもう嬉しいですね本当に。まあ意外とね100回、ってなんか大したことないよ思う人もいてるか分かりません、うん、これは見る側からすると100回ぐらいって思うか分かりません。でもねやる側に今度変わった時景色が変わるんですね。多分こうやって今回2人参加してくれましたけど、見てる時と出る時のこの緊張感違う分かりますよね。もちろん、もう昨日寝れやんとか言ってましたもんね、しおりさんね。ね、だからまあこうやって、まあのりこさんもね、こうやってメイクアップのお仕事をされていて、今までリアルでやってましたけど、こう今はオンラインの時代が来てます。で、オンラインだけでもやっぱりメイクでお伝えするということも、やっていくしかいいと思うんですね。じゃあ私の方から、今日の感想、はい、はい、そうですね、今回は私は実はライブ配信に参加させていただくっていうのが2回目でして、まだまだこうお話がちょっと上手にできない部分はあるんですけれども、ヒデ先生がとてもこうフランクに何でもこう話していいよっていうことを言っていただいているので、リラックスして参加することができました。で、実際にこのメイクもですね、やっぱり私も本当に今日は、まあ、私の中では 薄いメイクをしてます、うん、でもオンラインでは多分ですね、そんなにオンラインの見え方と実際の見え方っていうのが違うっていうところもだんだん分かってきまして、まあ、オンラインで綺麗に見えるメイクっていう講座もしたことはあるんですが、それのメニューもこういろいろと今の学んでることを参考にさせていただきながらお仕事もできていくだろうなと思いますし、このしおりさん毎回参加されて されてすごいなと思ったんですが、実は私ですね、ちょっとそういうところちょっとズボラなところがあって、見れたら見ろって言わだけではいけないと分かってるんですけど、ちょっと私の中では逆にしおりさんと反対でですね、このゆるい感じにする方がを取り入れていきたいと思ってるので、こうしないといけないっていうのを抜いていくっていう感覚なんですね。なのでしおりさんと反対だなと思ったんですけれども、いろんな方がいらっしゃって、それぞれのこうやっぱり幸せに近づいていくこのスキルっていうのがあるんだなっていうことも今日は本当に分かったので、よかったです、よかったです、はい、はい、参加させていただいてありがとうございました。はい、はい、こちらこそです。まあ、こういうふうにですね、タイミングというのはすごくあって、誰と誰がこう組み合わさって、こういう配信ができたって、これもねずっと残っていきます、アーカイブで残しますんで、まあ、これが2年後3年後、いろんなところでまた見ていただいて、あの時言ってた話がこうなってきたっていうことでね、まあ、未来に向けて、まあ、約束的に話したんかなっていうみたいな感じだと思いますんで、ぜひぜひご自身をね確立していってください。ちょっと時間ね、お客さんも来ない、今カメラ別の僕のこの、これからね、メイクをするんです、ヘアメイクさせてもらうんですが、こんなところでやってるんです。だから結構ねメイク道具一つでもこうやっていろんなパレットを買ってね、たくさんの種類を買った方がご自身がときめきます。特に名タイプの人はこういう色物をたっぷり買ってください。
で、そういう意味でライブ配信この間やりましたけども、プチプラコスメなんかはお安いですから、いっぱいねこういうのを買っていただいてやっていただけたらと思います。と2分ほどちょっとね、このメイクアップで笑顔を増やそうというグループでやった配信のダイジェスト版だけちょっと2分ほどありますんで、これ僕のですね、昔太ってた自分とかいろんな格好悪い自分とも全部さらけ出しますからね、ぜひ一回ちょっと見てください。それではこれを見てね、終わらせていただきたいと思います。はい、どうぞ。だからそのまず環境を考えた上でメイクを変えていかなあかん、頼りがいのあるメイクってなってくると、やはり眉っていうのはポイントになりますね。山をきちっと取って、それから安定感のあるような影というか汚れに見えるんですね。引き締め色をあまり塗らない、これ大事ですよ。ハイライトカラー的な単色使いでいいので、目元を明るくする、上も下も。40代50代の方もリップにちょっとおしゃれ感出して、ビビッドな色をちょっと挑戦してみてください。シェーディングはノーズシャドウとかもうそういうところはできるだけやめて、だからこそ眉をきれいに描いて練習してもらいたいのは、おでこの比率が広くなればなるほど賢く見えます。服もどちらかって明るめの服で、あまり柄でないとか。だから目が大きい人は目を活かすメイク、どういう風にしてそのポーチで管理してるかっていうのもね、そこにねすごくその美意識が現れたり、偏った製品をずっと使ってたっていう人が非常にやっぱ多いですね。自分に似合う色を探して、こういう口紅の色が出たらこの口紅の色ばっかり買うとか、棚卸し、メイク品を棚卸ししましょうね。意識をしないと脳は判断してくれないんですね。先入れ先出しというふうに、やっぱり人間っていうのはその人のものを見てすごくこう憧れてる。だからそうなってきたら、やっぱり自分の中の心っていうのはハッピーにならない。どんだけ綺麗になっても自信が持てないっていう人がやっぱりいらっしゃるんですね。目に見えない力というものがいかにね高いエネルギーかということを覚えておいてほしいです。あなたがメイクする時の時間をちょっと測っておいてください。丁寧に自分の作業を見直すということです。すべてご自身の顔に慈しみを持ってやりましょう。あなたの顔にご褒美を与えるように朝一番にする時の気持ち、これをまずちょっと整えてもらうということが一つ、顔に対する大切な、肯定感というのが出てきますし、とにかくご自身を大切にしているということです。はい、いうことですね。はい、あれで 2分ほどのあれですけど、結構太ってた顔面白かったでしょうってね。あ、こんな顔、こんな髪型してる、ヘアスタイルも、はい、顔も変わってて、はい、まあ2年間の2年やりだした頃の前の方のね、動画でしたんでね。で今配信はクローズでやってるんですが、それをちょっと YouTube にね、今回は上げようっていう時なんかはこの YouTube のチャンネル、今QR コード出しますんで、こちらの方にもね上がっております。僕は YouTube 4つのチャンネルやってますので、その YouTube の動画なんかもメイクアップの専門チャンネルもありますし、プライベートもありますので、ぜひねこう、今上がってるのはこれメイクチャンネルですね、こちらをぜひ、QR コードを取っておいてください。今日はとっても緊張しました。今日も篠田さんとか素敵な方にお会いできたのでとっても良かったです。今日の一日が幸せに過ごせそうです、はい、ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。野口さんどうぞ。はい、私も緊張はしてましたが、こう案外楽しくできて、皆さんのおかげで楽しく話しすることができました。もっと自分もですね、これから顔を出していく機会を増やして自信もつけていきたいなと思いました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、そして、ね、ご覧の皆さんね、本当にありがとうございました。1時間近くね、ライブ配信しましたけども、まあこれもアーカイブ残しておきます。それから概要欄ね、チェックしていただいて、ぜひ興味のあるものはクリックしていただいて、積極的にですね、どんどん、参加してください。ということで、ありがとうございました。それではね、日曜日、良い日曜日をお過ごしください。皆さんありがとうございました。そして、お二方ありがとうございました。また、ありがとうございました。来週は101回目の放送になりますのでね、ぜひぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。ということでね、また参加できるときにします。吉田さんありがとうございました。それではまたお会いしましょう。